い、カト散歩始まりました。今回のカト散歩はですね、ここ東京都の狛江市やってきております。狛江市は、日本で2番目に小さい市ということでですね、1番はどっかもう取ったとこだったかな、なんとかな、思い出せないですけど、はい、2番目らしいですよ、はい、走って一周できるかもわかんないですね。行ってみましょうかね。ハリセンボン春田さんの、出身ということで狛江、なんかテレビでですね、ここで写真撮った人がこんなん誰が一緒に写真撮るっていうツイートしてたっていうのを春田さんが話してましたね。めちゃくちゃおもろいなと思って、実際に写真僕撮ってきましたよ今、ね、ツイートしようかな誰が写真撮る。はい、狛江市推奨のお菓子ということでですね、どこだったっけ、これか、これか、これだ、万葉もなかと狛江サブレっていうのが狛江市推奨のお菓子らしいんですけどね。やっぱり、この市はどこにでも絵手紙があるということですごいですね、しっかり和菓子がいる。はい、風月堂さんの狛江サブレ見てください。これ白あんにくるみを混ぜてみましょう。くるみを砕いたもの、いただきます。あ、おいしい、なんか入ってる、これくるみじゃない。はい、はい、藤塚公園やってきました。ここはですね、なんかタコの遊具がありますけど、クリープハイプのポリコっていうね、曲のミュージックビデオとか、帰らないおじさんっていう映画ね、高橋克実さんの主演の映画らしいですけど、ここで撮ったということで、すごいですよね、もう映像のなんかこう技術っていうか、ここはすごい、ロケ地になりますからね。はい、ということで狛江市散歩させていただきました。なんかミュージックビデオをヒカキンが撮りに来た商店街があるとかないとか、まあ、いろんな、まだまだ僕は回れてないですけど、隠れた名所があるんですね。ということで、ありがとうございました。